よく君たち頑張りたもうて満天の星よ、子らは元気に生きている。神戸に散った父よ母よ、あなたはどの星に宿りいるのか。父はたくましい目で、母は優しい心で子供たちを照らしている。子供たちは確かに育っている。3歳の子は23歳に、18歳の子は38歳に、20歳の子は40歳に。満天の星よ、子供たちは頑張りたもうて確かに生きている。震災の時計は止まったまま、しかし子供たちは生きている。母になり父親になり20年の歳月を生きている。あなたはどの星に宿り、母は優しい心で、父はたくましい目で子供たちを照らしているのか、という詩を作りました。長々と本当に勝手なことを申しましたが、これから中村文さんの神戸ですけれども、一生懸命歌ってくださいます。どうぞ聴いてくださいませ。よろしくお願いいたします。